ブロガーの草子です。情熱大陸で今回取り上げられましたのが、プロマインクラフター立浪秀一さんということで、全く何言ってるかわからないと思うんですけど、私も全然知らなかったんですけれども、これね、すごいです。いや、こんな世界があったんだなっていうことを知れただけでも非常に面白い回でしたということで、ちょっと紹介していきたいと思います。まずこのプロマインクラフター、マインクラフトというゲームがあるそうです。で、このゲームの中にですね、自分でブロックをこうどんどん積み上げていって、まあ、いろんなものを作れるんですけれども、そこにですね、リアルなお城とか、リアルな戦艦とかを、建築物をめちゃくちゃ精緻に作って、まあ、それで有名になったという方らしいんですね。で、しかもそれで仕事になっていると。で、この建築物を作るにあたって、これがプログラミング教育に役立つということで、このゲームを使ってですね、子どもたちにプログラミング教育を教えるといったようなこともやっているということで、まあ、この情熱大陸では、このマインクラフトのこのゲームで何が仕事、何が金になっているのか、さっぱり分からなかったんですけど、そういう意味では、この番組、本当、つっくり浅いなと思うんですけど、そのプログラミング教育になっているということと、その、すっごい、建築物作るのもすごいんですよ、そのブロックをいっぱい種類を使って、しかも図面とか取り寄せて、写真とか現地見ながら、もう本当にリアルにそのサイズ感とかもやって、でもそれめちゃくちゃ労力がかかる。それをやって何でそれで金になるのかよくわからない、仕事になるのかわかんないんですけど、まあとにかくですね、それが仕事になってるということで、まあ、こんな世界がね、あるんだな。しかも単なるゲームじゃなくて、プログラミング教育に役に立つっていうところはやっぱりポイントなのかなっていうふうに思います。で、まあ、特にまたこれも情熱大陸の NHK のプロフェッショナルぐらいもうちょっと深掘りしようよとかって思うんですけど、この方いろんな職業やってきたらしいんですね。音楽プロデューサーとか俳優とか、まあ、声優とかやってきて、その中でたまたま面白いゲームに出会って、で趣味で作ってたらそれで注目されて、そして仕事になったということで、まあ、本当にやっぱり何て言うか、今の時代は本当に何て言うか、もう好きなことを仕事にしないとっていうところなのかなと。もう本当にだってこんなゲームの中で建築物作るなんて、まあ言ってみれば単に遊びでも遊びだけど、すごい本格的に作って、やっぱそれが仕事になるっていう時代なんだなっていうふうに思うので、いや、なんか本当に全然自分の知らないこんなゲームがあって、こんな建築物を作る人がいて、こんな職業があって、それがプログラミングに役に立つんだということで、非常に何ていうか新鮮なね、あ、こういう世界ってあるんだなっていうことが分かると思うので、正直、いや、なんかこう情熱大陸のその宣伝とか見ても、え、何それ？なんか全然こう興味惹かれないんですけど、見ると面白いです。ぜひね、見逃し配信で見ていただけると、新しい世界が広がってるんじゃないか。そしてこういう世界がどんどん広がっていくと、本当に面白くなるんじゃないかなと思います。特にその子供の教育にね、役に立つっていうことで、ゲームしながら役に立てば、ね、どんどん子供たちは楽しく覚えていくでしょうし、まあ、非常にね、これ面白い、仕事というか、ゲームなんじゃないかなというふうに思います。